神社だな。天満神社。あれ違う。うん、違うとこやった。あ、右やわ。右やった。あ、まだ右か。で先に。行くのはしんどいな。これ閉められてまうかもしれんからな、そうなったら。ここはちゃんと金が残ってる。こっちにはスタンプはないようだ。あ、裏だった。騙されるところだった。ずっともう裏になったことないよな。裏になかったな。頭の先こんな長いよ。よし、大惨事、オッケー。ここ通ってからにしよう。違うんじゃないの？寺の中だろ。ほら、事務所じゃん。お、これは有名な、かの有名な。見ざる聞かざる言わざる。はあ。なるほど。でもここが発祥かどうかは知らないけど。書いてる。左。ん？これこれ西国寺だろ。次。違う。どこ行くの？六国寺。あ、ここだ。ここだ。ちょうどお墓の中だ。あれ？ここだよな。ほんとゼロじゃなくてよかった。ゼロ？ゼロ。ゼロだったらいっぱい襲ってくるけど。日本の英霊たちは襲ってこないさ。バイオハザードってどうなの？バイオは日本来ないだろう。来ないな。日本人だったら。和風ホラーだとゼロになっちゃうんじゃないの？いや、ゾンビ化して。日本ってそんなゾンビものないからな。学園黙示録ぐらいじゃない？第4話か5話にて総集編になった時はびっくりしたよな。ストックないのに無理してアニメ化するから、うん、学校の階段かなんか2話で2話ってそれって回想なんじゃないの、総集編っていうよりも。回想やな。口先女会でキャラクターの紹介で深めるための回想じゃない。そう、そんな感じ。なんかすごいのある。話が置いた。話磨いてってほう。先ほどのテレビでやったからって。あかんね。ここやけど、どこや。現在改装中ですね。スタンプないかな。入り口にあるかもしれないけど、まあ、まず中回ってみよう。
やばい、見当たらないぞ。2個目のなしか。よし、上昇寺。本当はこっちから来れる予定だったのかな。道が全然分かんなかった。1個前がなかったから、ここだ。よし、緑。上昇寺ゲット。一個前が見つからなかったからな。そこやな。鉛筆持ってくればよかったな。なかったとこの寺、ひらがなかなんかで書いとけばよかった。よし、上泉寺ゲット。ここはスムーズに来れた。さてやってきました。次はなんだ、巨大なしめ縄か。ゾウリや。ゾウリか。これをくぐって、左手に見えますのが、なんだい、慈善寺。なんかえぐいのが見えないけど、なかなか嫌な階段が見えるじゃないか。田谷城。もう閉まってんのかな。お、閉まったのかな。あ、時間切れ。4時57分や。5時までだかな。もう閉まっちゃってんのか。行けるとこだけでも行こう。こっち？まずまっすぐ。右。コンピラ？金剛じゃない。金剛夜叉。金剛羅叉。金剛院。シゲガルデング、天狗。真っ暗で何も見えない。よし、あの右上だ。もうちょっと遠い。俺こっちの裏見てくるから、逆の裏を。
ここもスタンプなしか。もう行っちゃダメなんじゃないのこれ。まだいいの？坊主くんが西国寺スタンプ発見。こっちとてスタンプだけを楽しみに来てんだ。いやいや、だから次の紙あれよ。次の紙、紙。あの寺の絵入ってあれにしよう。これ19個目のはずなんやな、普通に考えたら。そうやな。ちゃうわ、1個。うん、だから18個目か、あと7個。ちょっと文字が見にくいけど、OK、西国寺。おお、もう、読めへん。孫光寺。もう5時20分ぐらいになったから開いてないって。もう真っ暗だ。 iPad のカメラじゃ無理だ。やべ、出てもだ。もう自分の影になっちゃって全く見えねえ。よし、少年寺。オッケー。西郷寺に着いたけど、まあ、当然のごとく閉まってる。神社とかって結構閉めんところもあるんやけどな。おお、もう真っ暗や。 iPad のカメラじゃ何も撮れない。当然のごとく閉まってるからハンコも無理と。さあ、でこの真っ暗、ここは浄土寺の正面門だけど、もう当然のごとく閉まってます。海徳寺のご主人にお茶をもらって少し休憩して、浄土寺まで降りてきたけども、当然のごとく真っ暗、何にも見えない。夜景は見えるけど、もう全然道とか見えない状況。 iPad では明度を上げたりできないんで、この真っ暗な画面をお楽しみください。そしてここで、24個目の寺、残り一つ、最後の一つ何だったっけ。海龍寺。海龍寺。あ、ここは浄土寺。どっちかと、あれ浄土寺開いてた。じゃあここからでいい、素直に。よし、じゃあここがやり直そう。24個目の寺、浄土寺空いてるんで参拝していこう。浄土寺もかなり大きいお寺。入ると電気もついた。スタンプもあったんで、スタンプも。スタンプどこ？真っ暗だ。こっちこっち、もう映ってる。せっかくスタンプのところに来たけど、真っ暗でこれは取れないな。ちょっと開けてくれ。それだ。ダメだ、もう真っ暗だ。全く映らない。ここで
ここにしようか。一番上。え？一番上。そして今スタンプが押されたと。そして、これで、ね、浄土寺、そして海徳寺は、本当のお寺の寺を、ね、本当のお寺の印をスタンプラリーの印じゃなくて押してもらったという。というわけで24個目の寺制覇。最終地点海龍寺境内古巣。しかし残念なことに海龍寺はすでに門が閉じているという。しかし、これで全25の寺見事コンプリート。あー疲れた。どれぐらいかかったっけ。5時間。1時ぐらいにここに来て今6時だから5時間ぐらい、昼飯込みで5時間というわけでね、12時には来ましょう。小路巡りをしようと思った人がいるならば、12時ぐらいには尾道に着くようにしましょう。よし、それじゃあ駅まで戻ろうか。よし、長かった戦いをさらば。これが自宅に帰ってきてからの、スタンプラリーの判子一覧です。スタンプラリーほんとしんどかったけどもね、最後まで無事25個の寺を回ることができて本当に良かったっていうね。そしてここのね、一つだけのちゃんとした判子を押してもらったっていうね。お、近づきすぎると影が。一つだけね、海徳寺のハンコだけちゃんとしたね、寺のハンコを押してもらったっていうね、思い出のハンコ。ここのね、住職にはすごい、お茶をご馳走になってね、お茶とお菓子をご馳走になって、ちょっとしたね、尾道トークをしてもらったという素晴らしい思い出が、あります。ね、これがまあ最後の尾道の思い出ということでね、これを最後にしたいと思います。それじゃ、最後まで見てくれた方、お疲れ様でした。さようなら。また次旅行に行った時に、取るような言葉あれば、その時はよろしくお願いします。それじゃ、さようなら。